9分でわかる長篠設楽ヶ原の戦い。9、崩れていく武田軍を尻目に、信長は全軍総攻撃を命じます。織田徳川軍は馬防柵の外側に出て、武田軍を攻撃します。信房は勝頼に撤退を進言しました。勝頼を逃がした信房は、正秀と共に織田徳川軍と戦闘開始。2人とも壮絶な最後を遂げました。勝頼は側近数100名と共に戦場離脱しました。武田軍の被害はとんでもないものでした。四天王3人のほか、多くの家臣が討ち死に、死者は約1万人と言われています。武田軍は織田徳川軍に殲滅されてしまったのです。